なや公軍連勝の結果、船田屋藩の資源を確保し、満州を合わせ、今日は総意立憲の確立とともに、我が公軍の奮発一つの能力とによりまして、軍事の開発に努力を致しませれば、自給自足を確定することは決してなんでありません。我が国民が人数を復興して、その生活を切り詰め、その建設的大事業に邁進すれば、いかなる国難をもこれを突破し、幸福ある帝国の伝統が開かれるのであります。国家が経済圧迫により我が国を屈指するものと考えたならば、これは彼らの大なる誤算であります。真意に基づく帝国の進路を妨げ、帝国の平存権を脅かすものあるにおいては、断固として国を廃止すべきは我が公私ある、我が帝国の伝統的精神であります。男子に至った以上は、外交上首相なる措置を講じていくことは論をまたざるところでありますが、またねつたらんとする危機に備え、今において国家の総力を挙げて先進毎日の用意を定め、いかなる時代も発生するも、これに対処する十分の準備を完成すべきことは今日の最大急務であります。政府もまだこの大戦の前夜とも言うべき、この18世紀情勢に鑑み、万丈を立て置き、もっぱら戦時に必要なる準備の完成に邁進すべきであります。